で、ドライヤーね。はい。ドライヤー今日めちゃくちゃいいフォーシーム投げてたと思ったら本当にいいフォーシーム投げてんだ、これ。20インチ超えてんじゃん。さすが。さすが。うん、そうそう。内野のね、錬金術は多分オフっすよね。うん。さすがの火消しのドライヤーさん。結局三振取ったんだもんな、5球で。今日もありがとうございます。確かに。